熱海土石流災害から今日で2年が経ちました。28人が死亡した災害は、違法に積み上げられた盛り土が崩れた人災が強く疑われています。渦中の人物である盛り土の前土地所有者の不動産会社代表が今日 SBS の取材に応じました。こういう事故に、なったということに対してはね、いわゆるその遺族、亡くなられた方に対するご冥福、それまたそのご家族の心中をね、お察しすれば、それは、大変なことだなとは思いますね。そのためにも早急なる原因を究明して。土石流災害からちょうど2年となった今日、盛り土の土地の前所有者は遺族に対する今の思いを聞かれると、早急な原因究明をと話しました。難しい問題じゃない。28人の命が奪われた熱海土石流災害、取り返しのつかない事態の原因となったのは人工的に作られた違法な盛り土でした。今、捜査車両が盛り土を造成した前土地所有者の自宅に入ります。遺族などは、崩落の起点となった盛り土の前と現在の土地所有者を殺人や業務上過失致死などの疑いで刑事告訴し、警察が捜査を続けています。警察は去年11月、熱海市役所や県庁に家宅捜索も行い、関係書類を押収したほか、関係者への事情聴取も実施しています。崩落の起点にあった盛り土の造成は、不動産会社新幹線ビルディングの天野文夫代表が別荘地を造成する目的で2007年に申請、その後許可された高さ15メートルを大幅に超える盛り土を造成し、十分な安全対策も講じられないまま、およそ50メートルにまで積み上げられました。盛り土のあった土地は2011年に現在の所有者に売却された後も、安全対策は不十分なまま放置され、おととし7月の土石流災害に至りました。土石流で母陽子さんを亡くした瀬下雄二さん、母はなぜ亡くなったのか、この2年でその答えが出ることはありませんでした。今までですね、誰一人として責任ですとか謝罪ですとかっていうところをですね、してこない中で、それぞれがそれぞれの、いわゆるその責任がなかったんだというようなですね、逃げ口上に終始しているという。天野文夫代表に今日土石流災害の責任の所在について尋ねると、まず責任論ということになればね、本来私が、自身がそれを責任論の所在とかいうことは私が話をするべきことではないと思いますね。ですからいわゆるその真なる原因究明をしていただいて、それによって、判断を委ねていかなければならないというように考えてますね。盛り土の造成については許可を取っただけで、別の業者に土地を貸しただけと自身の責任を否定しました。崩落の起点となった逢初川の源頭部には崩れ残った盛り土およそ2万立方メートルがありましたが、県が天野市に命じた土砂の撤去は行われず、県の行政代執行によって撤去作業が進められてきました。行政代執行にかかった総事業費はおよそ11億円にも上ります。県は費用を天野市に請求していく方針ですが、もちろん私は払うつもりは全くありません。それは時系列の中からいわゆる法律的根拠、いわゆる論理から言っても払う必要がないと、これはそんな難しい問題ではない。警察の捜査をめぐって、ある捜査関係者は、
盛り土の造成や崩落まで放置された経緯について調べる内容が多岐にわたるため捜査に相当な時間がかかると話しています。